明けましておめでとうございます。原宿マエストロです。2017年いよいよ始まりましたね。マエストロは今4枚目のシングルのレコーディングで大忙しです。これかっこいいでしょ。これ買ったんですよ原宿で。ハッピーっていうかちゃんちゃんこみたいなやつ。もう今受験シーズンじゃないですか。で受験生の時ってまあ自分もすごい目標に向かってこう邁進してた時期だと思っていて、で最近そういう気持ちって忘れてるんじゃないかなと思って、まあ、思い出すためにもというか気合を入れ直すためにもっていう意味で最近これ買いまして、レコーディングの時もいつも来てるんですよこれで、受験生の、ね、方も、まあ、こういうの着るとあったかいんで、まあ、風邪ひかないように、まあ、この冬乗り切ってください。マエストロも頑張ります。以上原宿マエストロでした。